ープニングって何やつって話したり、この前のタイムストーリーズでいいんじゃない。でもタイムストーリーズ、あれは内容言っちゃダメだけど、うん、トリックプレイに行ったっていうのは言ったらいいんじゃないかな。ああ、なるほどね。うん、でもトリックプレイってほんまタイムストーリーズがやってへんよな。うん、しかやってない。タイムストーリーズとでも内容は言えないけど、なんせよかった。よかったしか言えへんやん、だからシステム的なことも言えへんしさ。そうやな。うん、でもあれ7000、8000ぐらいするよ。でも買ってよ、私は。買ってないよ、私。あ、そう、君買ってない。買ってないよ、私は。トリックプレイのみや。そうやね。俺でも一応プレイしてから買ったからな、ちゃんと。あ、なんか持ってたね。いや、布教したよかったし。でも、よかった。君、よくよく見たらノーメイクやな。え、いつもノーメイクや。そうかな。そうやね。もうなんかいつにもなし、ましてもノーメイクな感じ。あれじゃん、買わなきゃいけないじゃん。前回あれやねん。だから君バリバリ化粧した時に、だからトリックプレイやってるから。そうや。久しぶりにあれ化粧したね。女って怖いなぁ。いえいえいえ、どうもこんばんは、酢豚です。リサです。はい、本日はこの2人でお送りします。はい。アタックマンは仕事なんで、いません。あ、そうなんや。アタックマンいません。前回が若干、物議をかもしまして。あ、そうなんですか。はい、物議をかもしまして。悲壮感漂うラジオになった、なってしまったっていう。あ、そうなんや。何が悪かった。美味しくできなかった。俺がダメかな。かー。そうだ。しっかりしろよ。反省を踏まえつつですけれども、うん、いや、もう常に前のめり、前のめりなんで、うん、まあ、たまにはそういう日もあるでしょう。そうだよ、頑張っていこう。顔でやって分からんからね。で、ちなみに今日はタコ君がいないのは別にハブってるとかそういうのじゃないからね。そうやな、普通にお仕事で。でも昨日、あ、明日か、明日会うよ。明日会うし、それこそこの前のトリックプレイも、うん、アタック君と俺と君と、うん、ね、旦那さんとね、うん、リサちゃんの、あとお友達と、あ、そうそう、うん、私のお友達とまたやりたいね。やりたい。また2話やりましょう。やろう。また2話やりましょう。あれはよかった。よかったしか言ってへんよ。でもよかったしか言えへんわ、あれ。まあね、まあね、内容言えないから。ゴールデンウィーク近づいてきましてですね、うん、なんかやるんですか。福本家では何かやるんですか。あ、やります。何すんの。ボドゲ会やります。あ、そうなんや。うん、いつやるの。30日。あー、うん、俺が東京におるときはね。そうだよ、混ざりたいわ。女子率高いもんね。うん、君のところは。そうそう、あと5日の日にもボドゲ会やる。いないか。ゲームマだわ。狙ったようにいないわ。なんでニコニコ超会議の日とゲーマーの日とかぶっとるっちゅう話やね、うん、すごいかぶり率だね。かぶり率ですよ。ていうかチンチンみたいですよ。誰も聞いてないわ。ていうかすごい金髪やな。そうなんですよ。実を言うとね、今収録してる時にはもうすでに僕金髪になってまして、うん、ただ若干まだムラがあるから。そう？ない？ないよ、ほんまに。すごい金髪やで、もう。まあね、シスタがスーパーサイヤ人になってる。そう、クリリン殺されて。クリリンのことか。クリリンのことか。シスタが研究家、うん、ついにもう今週末ですよ。どいつですか。4月の30日堂々発売なんで、それに合わせまして、ちょっとスーパースブタ、スーパースブタ、スーパースブタになったっていう。まあ別に誰も得することない。すごいすごい。ちょっと自分なりにね、ちょっと気合を入れるという感じで。すごいすごい。会社にも OK もらってるんで。うん、はい。でもすごい色だね。すごい色なんでね、うん、明日ちょっとこれのことを知らない上司に、上司来るんですけど、上司にどんな顔されるか。社長 OK もらったんですけど。まあいいんちゃう。他の人間知らない人何人かいるんで。どうしたのって言われるで。えってなるから。その人軽く営業もやってるから、えって言われてどうしようって。不安やな、それは。いや大丈夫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 。社長が OK くれたやん。そうやな。やっぱりそのフレッシュ感。フレッシュ？フレッシュではないね。うん、もう32ですよ。今年は33です。33やね。私6日で33になっちゃいます。33か。そうやで、髪の毛金髪にしとる場合ちゃうからね。そうだよ、落ち着こうぜ。最近ケツからさ、変な汁が出てくるんやけども。どういうこと。液体？緑の液体みたいな。緑ではないけど。で、この前この話をツイキャスでしたんよ。うん、ほんならイカとイリニオリのイカがわしいラジオっていうラジオやってるイカさんっていう人が、うん、それあるって言ってて。あ、そうなんや。体を動かさんかったら、うん、出るらしいわ。あ、そうなんや。うん、だから来てるよ。
つぶたも最近芋を食ってるでしょ、うん、芋を食ってますっつって、うん、それで運動不足やったら、うん、どうやらお尻からそういうおつゆが出てくるらしい。あ、そうなんや。うん、おつゆっていうかなんか痒く、お尻が痒い、肛門の周りが。でも確かにこの前もいいもん食べたもんね。いいもん食ってるし、今もど、何これ、こりゃいける、こりゃいける桜エビ、もちきち、もちきちの、うん、これうまいわ。ええ肉につけられない。でも私これコンソメ味の方が好きやる。これ青のり味かな。でも全部美味しい。それ。うん。うん、まあ、それ。うん。っていう。誰が得すんねんって。だって最近さ、もういろんなラジオ出てきて。どういうこと、どういうこと？いや、だから、ポッドキャスト俺らが始めた時って、まだ言うても5個か6個ぐらいやって、アクティブに動いてたのって。うん。今もう10個ぐらいあるんちゃうかな。そんなにあんの？いや、めっちゃあんで、今。あー。でも、どっこもさ、ちゃんとした情報を伝えつつ、面白い企画もやってさ、うん、こんなカルピスソーダ飲みながらダラダラ喋る話じゃないわけですよ。うん。どうしようかなって、思いつつもこれでいいんじゃないっていう。悩んでんの？悩んではないね。そのままでいいやん。そのままでええんかな。うん。でも、不安にはなる。悩んではないけど、不安にはなる。ええやん、そのままで。あ、そうなんかな、うん、なんかそのままでいいっていう逃げないような気がせんこともないこともない。じゃあ何したいんや。わからへん。じゃあいいじゃないの。そうね。うん。まあ、色を出していこう、色。色？うん。酢豚の色を出していこう。酢豚の色って結局何年だって思って。酢豚の色はね。まあ、下ネタは定期的に言うてるけど。まあな、下ネタもセンスいるからね。まあ、なただただもう汚い言葉を並べとるだけで笑い取れるほど、うん、今のボードゲームポッドキャスト界は甘くないわけですよ、うん、血で血を洗う。な、ずっとなポッドキャストも戦争や言われてきたけど、うん、今やもうどんどんやりますっつって、へえ、なってるよ。とっくもおもろいから。すぶちゃんも面白いよ。もなもな、全然そんな肛門とかの話しかしない。肛門の話はするし、うん、アタック君は美味しくできひんし。あの前の回な。あ、そう前の回な。めっちゃよくしていただいてる人からもね、うん、やっぱりこうした方がいいんじゃないっていうアドバイスもある。ああ、でもそれってでもいいことやね。めっちゃありがたいね。うん、ありがたい、うん。やっぱりそれ言われんくなったら終わりやと思ってるから。そう。だからまだ。言っていただいたりとかするのありがたい、ね。ありがたいね、うん。いいじゃないの。なんかね、うん、まあありがたい。ありがとうございます。聞いていただいてる方は。うん、はい。という感じの、うん、ダウナー系。なんかね、リサちゃん。と話すと、うん、なんだこういうなんかダウナーな話になる、なんでやろうね。わからん。なんでやろう。わからん。割となんかこう下り坂になりつつあるね。ほんま、うん、でも私は普通やで。そうやね、うん、なんでやろうね。母性がそうさせるんかね。私のわからんけど。俺甘えてるんかな。あかんね。そうだよ。こうなんて私に包まれたよ。いや、それはないわ。即答やで。それは全くないね。抱かれたよ。抱かれたくはないね。僕決まったくせんと思う。そうやな。うん。まあまあ話戻しますよ。うん、まあ知ったか映画研究家発売も近づいてまいりまして。うん。まあこれ言っていいんかどうかわかんないですけど、あと直近するかもしれないですけど。うん。まあ今のところ、まあ僕ブッドリューとかもやってるんですけども。うん。まあいい感じ。いい感じ。ちょっと。動いてるんじゃないかなみたいな感じで、まあさっきね、あの注文であったりとか、うん、もう発売日直前なんで、もちろんそれは物、うん、こっちのメーカーの方で動いたりするんですけど、割とあの好評いただいてるのかなっていう、まあ予約とかが入ったりしたら、うん、やっぱりね動くんで、なんでまあまあ、うん、まあでもやっぱ蓋開けてみないと分かんないですから、ちょっとそこが不安かなっていうのでピリピリしとるとこあるかもしれない、うん、あともう一つが、うん、あのサーシー&サーシーさんっていうボードゲームのレーベルサークルさんがあるんやけれども、うん、そこがこのトーク&トークっていうインタビュー企画っていうのをずっとやってんねんな。うん。うん。それに、あの、ものすごいおしゃれな感じの、ほんまおしゃれやねん。今度見て、トーク&サーシー&サーシーでトーク&トークで検索して。見るわ。コーヒーロースター作ってるとこ。あ、あの、一人でやるやつ？そう。あの、くっそおしゃれな、うん。箱のあれ作ってるサークルさんがトーク企画やってて、うん、それに出させていただいて。すごい。今日が2夜目。2夜目どういうこと？では、あまりにもちょっとインタビュー長くなりすぎて、うん、1話、2話、3話に分かれてんねん。あ、そうなんや。そうそう。で、今日が2話目
で一応なんやろ SNE にも話し通してるから、うん、結構なんか裏話とかしててへえまあまあこの業界についてとかいろいろかって話してるから、うん、ぜひぜひボードゲーム好きな方は見ていただければ面白いんじゃないかなっていう多分内容にはなってると思います。そうなんや、私も見るわ。こうしたらほんま見てない、うん、あのローマ字で黒田さんって書いてあるからおしゃれでしょ。おしゃれやな、黒田さん、黒田さんちゃんと俺の似顔絵みたいなのも書いてくれて。そうなんや。そう似てる、似てるんかな、垂れ目ではなちょっとまだ見てみるわ。見てみてよ、うん、黒田さんって書いてあるあとで URL 教えるわ。うん、はい、というわけで、あともう一個言わなあかんことあるわ。なんだよ。カードキャプター桜井桜桜だね。いやこれね、リサちゃんもねカードキャプター好きやったね。そうめっちゃ好き。ついにリボン。違うよ、仲良しだよ。あ、仲良し、ごめん、うん、全然な、失念してました。違うよ、仲良しだよ。ね、7月からやった。7月です。ね、桜井ちゃんが中学生になって。ねえ、何年前ですか。何年前やね、ほんまに十数年前じゃん。うん、まあ、最終回ね、まあこれネタバレになるから、うん、カードキャプター桜井これから読もうってしてる人は今ちょっと耳塞いといてほしいんですけど、うん、最終話で、うん、シャオランくんが、シャオランくんっていうね、まあ、ボーイフレンド的なやつがおるんですよ、うん、最終的にね、うん、ずっと桜井ちゃんと好きやった男の子がおって、最後まあ軽量思いみたいななるんやけど、香港帰ってまうね。そうなんだよ。で最終回に中学生になった桜井ちゃんの元にシャオランくんがパッて帰ってきて最終回。そう鈴木よな、多分。そう、絶対そう。チンコ持つかな、俺の。持たいのちゃうか。持たないね。多分ずっとビンビンちゃうか。いやー、どうなるんやろ。言うたらね、あれから。楽しみやな。もうあれから酸いも甘いもね、知りましたよ。だってあれ、そうやもん。それこそ中学生とかの時やん、俺が、うん。高校とか。そうやで。それから十数年経って、男と女のイロハをね、曲がりなりにも経験してきましたよ。はい、はい。で、そんな汚れた俺がカートキャプター桜を見たらどうなるのか。狂ってるね、もう狂っちゃうかな。狂っちゃうよ。抜けそう。ほんとぶっ殺すよ。第4話かつ様ぐらいのあれやろ、水族館のあれやろ、そうペンギンがウォーターにそうぐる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 ってなるところやろ。今さ、ガラス叩くまでしてるやけど、あのオークがバリケードを壊すようにしか見えへんからロード・オブ・ザ・リングで見たことあるでも可愛かったね、さくらちゃん。そう、ほんまに可愛さのバロメーター振り切ってるよなあ。あれで丹下さくらのファンにもなって、声優のなな、ラジオも聞いてサムドラムして外で電波入らへんから公園の小高い丘で夜の3時にザーっていうラジオの音ザーって言ってるラジオでたまに聞こえる丹下さくらの声を小高い丘の上で聞くっていうクソ寒い中。あ、青春だよね。青春やわ。うん、まあ、その青春が今帰ってくるということで楽しみやな、ほんまに。ほんまに楽しみ。あ、私もよう見とったからさ。ね、鑑賞会しましょう。うん、はい、しようチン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 。というわけで、まあそろそろいいでしょうか。はい、はい、今回はボードゲームを語れ。はい、どっちからいきますか。ビスティーバーからいきましょう。行こう。はい、今回、紹介するゲームはビースティーバーでございます。はい、まあ、どんなゲームかと言いますと、はい、あなたの動物たちはパーティーに行きたがっています。そのためには何とかして自分をライバルより前にビースティーバーの入り口に近づけなければなりません。列が伸びて動物が5匹になった時に列の前から2匹がビースティーバーに入ることができますが、最後の1匹は列から追い出されてしまいます。より多くの動物をバーに入らせることができたプレイヤーが勝者になりますというゲームでございます。だからビースティーバーっていうバー。そうなんですね。ブルーおしゃれなバーですよ。はい、箱絵を見るとね、これ小箱よりもちょっと大きいぐらいの箱なのかな、うん、なんですけども、バーの絵が描いてありますね、うん、でいろんな動物がそのバーの前に並んでるっていう感じのオシャンティーな、うん、でも絵もおしゃれよねこれ。うん、いいよね、うん、はい、ゲームでございます。はい、はーい。で、プレイヤー人数は2から4人で8歳以上、所要時間が20分です。確かこれ日本のメビウスゲームズさんが
出してるゲームなんです、あの輸入してるゲームなんですけれども、うん、まあこれも先ほども出てきました僕大好きイカさん、はい、イカさんが激推し中の激推しで、あ、そうなんやね、そうそう、まあ、一緒にやったんやけど、うん、まあおもろいと、うん、その瞬間からもう僕もイカさんもこのファンになって、うん、でもうイカさんはもう新大阪の住んではるんやけど、うん、そこでこれずっとその行きつけの店でずっとやってるっていうぐらい、うん、本当にいいゲームなんですね。で、まあ、まずねコンポーネント、これカードめっちゃでかいでしょ。でかい、このでかさがよくない、これいいね、手にしっくりくる感じ、なんかこうコンポーネント欲っていうか持ってる欲、俺アボードゲーム持ってる感なんて言えばいいか、これいいよね感、ずっしりくる感じ、カードでもね、これちっちゃかったら絶対あかんやん。うん、このぐらいの大きさ見やすいし、見やすいし、うん、なんかこう贅沢な感じがする、うん、これ別にもっとちっちゃい TCG サイズとかでもいいんやけど、うん、やっぱこのでかさがあるからこそ、うん、ごめんなさいねガーン言うこのでかさありきやと思うよね、うん、うん、でルールもすごいシンプルで、うん、基本となるルールはね、うん、どういうことかというと、まあ、バーの中にいっぱい動物を送り込んだら勝ちっていうゲームだな、うん、で何をするかっていうと、プレイヤーに渡されるカードの束っていうのは全部構成が一緒やねんな、うん、1から12のカードがあると、うん、でまあ1から12にはいろんな動物が割り振られてて、最初に手札を3枚持ちます、はい、あとは全部山札です、はい、プレイヤーは1枚出して1枚出して1枚ドローする、で次のプレイヤーが1枚出して1枚ドローすると、ほんならそこにバーにどんどん動物たちがそのビースティーバーに並んでいきます、うん、はい、で5枚並んだ段階で一番前の2人が店に入店して得点になる、はい、ゲーム終了時に、で最後の1匹は、一番最後に並んでる1匹はなんか店というか、まあ、ゲームから除外される感じの、それだけ言ったら何がおもろいかわからへんゲームよね。そうですね、ね、うん、はい、じゃあこのゲームの面白いところ、はい、何ですかリサちゃん。特殊能力ですね。そうですよ、はい、ただただ数字が書いてるだけじゃないと、ではないですね、うん、でまあいろんな動物がおるんですね。12とかやったらライオン、はい、1とかやったらスカンク、はい、はい、もう全部なんかものすごい濃い絵やけれども、うん、私この絵めっちゃ好きなんやな、うん、でこの能力はね全部強力なんですよね、非常に。そう、すごいなこれ、ほんまにめちゃめちゃすごいまあ例えばライオンだったらもうライオン百獣の王なんで一番前に並ぶと3番目に出ようが、そう3人目で寝ろうが、要は5枚目ね、うん、5枚並んだら終わりやのに、5枚並んだらとりあえずそこで一回その決算の処理が入るのに、その5枚目にこの10人出したら一番前に行くとか、うん、普通のゲームではありえないですよ。ありえないね。リサちゃん好きなカード何？私やっぱ私アザラシかな。アザラシくんね、うん、アザラシくんね、これ、はい、アザラシくんの能力は何ですか？ね、入り口をひっくり返しちゃう。ひっくり返しちゃうその言い方はまあね、入り口がねあって、そっちに向かってみんな並んでるんですけど、うん、入り口の位置とその出口、うん、路地裏と呼ばれるカードの位置をひっくり返して、うん、順番が真逆になるんよね。そうなんです。要は一番前のやつが一番ケツになってそう、一番後ろに並んでたやつが一番前に来るっていう、うん、そういう能力の持ち主で、これもなんかこうゲーム一気にひっくり返って面白い。そう、これは結構、うん、私は好きですね。で割とね、みんながねこぞって出すのがね10番のこのワニくん。そうだな、大体出すよね、これが。能力、こいつも能力派手で、まあ10っていう数字持ってるんですけど、10よりちっちゃい数字ね、うん、10よりちっちゃい数字で、しかも自分の前に並んでやつるやつを全部食うっていう、ガブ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 ってもうめちゃくちゃじゃないですか。アザラシ出しても逆に食ってくるからね。そうそうそう、あのアザラシを出して順番が入れ替わります。あ、こいつ入り口こっちやつってワニはまた入り口の方に向かってバクバクって食い出すんで、そうそうそう、前に並んでるやつが全部あの屍になっていくっていう、そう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 、能力を持っててとか、すごいな、そういうなんかこう派手な能力で殴り合いまくって、うん、わちゃわちゃってなるこの感じがね、なかなか入れないよねこのバーにね。そう、全然入れない難しいよな、このバーに入るのが。バーに入るの難しいんですけど、そのなんかお祭り感っていうかな、うん、なんかものすごいあの強力な能力でバチバチしばき合える。そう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 。このダイナミックな感じっていうのが、うん、このゲーム非常にいいなと思います、うんはい。価格はちょっと高いんですけどね。3000近くするのかな。そうだね、そうか。国内で今出回っと、あれやったらだいたい2800円とか3000円ぐらいで出回ってるんで。うん、
でも本当におすすめでございます。すす2もね、そうです、2も結構面白かったです。まだ俺2やってないのよ。私この前ほらオレンジの、うん、そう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 、高いでやって全部1と2とまとめてやったけど、うん、激しかったよ本当に店入れへんやつねなんでね、もうこれは割といろんなとこでもいいと言われてるんで、うん、はい、非常におすすめのゲームでございます、はい、リゾちゃんなんか最後にこのゲームについて一言なんかありますか？そうですね、なかったらないですよ。もうないです。はい、謝ったな、早かったなでもほんまにこれはおすすめですね。はい、初心者でも分かりやすくて、そうね、うん、まあちょっとね特殊能力の説明でまだついたりすることはあるかもしれないんですけど、うん、1回やったら多分、うん、覚えれるかなと。はい、はい、思います、思います。ビスティーバーです、買ってください、はい、買ってください。メビウスさんにお金を落としてくださいチャリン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 。はい、続きまして、はい、酢豚今回おすすめするのが、はい、カベルナでございます。はい、まあ実はですね、はい、カベルナ結構前出てます。あ、そうなんや。1年ちょい前ぐらいなのかな、もう結構経ってますよ。日本語版が出たのがね、海外語版はもっと前から出てます。はい、でもう言うたら、まあ、作者ウベローゼンベルクっていうね、ウベちゃん、ウベ様、ウベ様、ウベ様でも、まあ結構いろんなラジオでも単語が出てくるんですよ、うん、もうカベルナ、ユーもめちゃめちゃ有名なゲームなんで、まあもともと、まあリサちゃんも一回やったことあるんやけど、うん、とアグリコラやりました。やったね。しかもやりたての時ね、ほんまに俺が無理やりやらすっていうね。今からでも何年前、2、3年前やろ。そうやな。だって君が結婚する前ぐらいやから、うん、3年ぐらい前か。うん。はい、ぐらいにやって、オゲーって言わしたんですよね。もう頭痛くなったもんほんまに、あれ、ね、アグリコラ、うんね、今でこそだいぶレベル上がって、うん、あれなんですけど、まあ、基本的な動きは、うん、あのアグリコラと一緒です。あ、そうなんね。はい、アグリコラと一緒です、ほぼほぼ。そのルール的な意味ではバランスは全然ちゃうんだけどね、うん、でどういうゲームかというと、まあ知らない方もいらっしゃるんでね、このゲームの中では皆さんは小さな洞窟に住む小さなドワーフとなります。で洞窟の前に広がる森林を伐採すると、同時に洞窟を奥へと掘り進めていきます。洞窟の中でどんどん部屋を作り、子供が住む部屋を作り、そして外では動物や、これ野菜ですよね、あ、本当やね、野菜をどんどん、うん、はい、開拓していって、自分のボードを豊かにしていこうという、うん、ワーカープレイスメント、はい、ゲームでございます。ワーカープレイスメントって何だか知ってるかい？アグリコラみたいな感じふわっとしてんな、まあ、ワーカーと言われるね、うん、あ、これワンパクゲームラボ見てください、はい、ワンパクゲームラボ1話でワーカープレイスメントについて説明してるんで、ワンパク気持ち悪いダークソウルで見たぞそれまあまあワーカーと呼ばれるね、コマをそのマスに置くことで何か利益を得たりとかするっていう、うん、まあ、ゲームシステムなんですけども、いろんなゲームでもちろん採用されてますよ、はい、でも本当にこれワーカープレスメントの最たるものなんですが、まあね、作者も一緒ということだけあって、はい、アグリコラと非常にね、よく比べられます。あー、そうだね、はい、非常にね、もうリサちゃんがね、これ今日肌抜きしてくれたんですけど、はい、説明書が一番奥に行っててね結局全部出さないとダメっていうねガッサー言うてるで、まず重さですよ重かった、ガサガサって落ちてきたはい、重さてか、はい、コンポーネントの量が半端ない、すごかった、もう肩抜きして、はい、これ出た時にちょっと重さについて結構なんか話題になるぐらい何キロあるみたいなねめちゃめちゃ重かった、めっちゃ重いでしょ、うん、でコンポーネント量の量もものすごい量ですし、その分ルールも煩雑です。煩雑というか、やることはシンプルなんですが、うん、その踏んだところで何が起こったりとかっていうのが、やっぱりこのルール量が多くて、一つ一つのルールは簡単だったとしても、うん、すごく大変なんですね。いや、やることはシンプルなんですよ、うん、自分の出番が来たら、ワーカーを空いてるそのスペースに置く、うん、それをひたすら繰り返していって、全員が置いたら、はい、支払いがあるのであれば飯を食わす、はい、それをひたすら繰り返していく、はい、それだけだとめちゃめちゃ簡単だよね。簡単だね。はい、ただし、まあその中でも、まあ部屋を作ったりとか、動物を育てたりとか、うん、野菜収穫したりとかっていうところで、またルールがちょっと煩雑なんですよね。はい。いろいろと。でね、まあ説明書の中を見るとね、
まあ何がおもろいかってね、この宇部様がね定期的に出てきてこれをこうした方がいいよみたいなのを言うんですよね。これまあ大体恒例なんですけどもね。はい、まあちょっとめっちゃ言ってんな。めちゃめちゃ言いますよ。めちゃめちゃ言ってんな。これあのね、僕あのグラスロードであったりとか、それでも大体言ってるんで、最近の宇部様は出たがりです。でまたね、宇部様のね、あのこういうあのゲームが出るんで、うん、まあ、今度はどんな宇部様がどんなドヤ顔でいろいろ語ってくれるのかなっていうのは非常に気になりますね。うん、まあルールの詳しいこと言ってもしょうがないんで、うん、まあざっとした概要っていうか、うん、総評ですよね。をちょっと最近ちょっと僕これハマってるんですよ。これ？はい。カベルナに。そうなん？はい。まあ若干ルール間違いとかもちょっとあったんですが、うん、あったりするんですけど、ウベローゼンベルク2009年4年後のウベ何これ？ちょっとおじいちゃんになってる。おじいちゃんになってるね。髭が白くなってますね。あの付録の裏側持ってる方見ていただければわかるんですが、なんかウベ様がなんか髭白くなったりもしてます。これはもうちょっと面白いね。これちょっと面白かったね。サンクスさんと真っ赤なところ、これ何を思ってこれやってるんかな。はい、まあね、あのまあまあ話戻しますけど、まあ、カベルナの農夫たちは2009年10月から12月の間に考案されました。カベルナはラテン語で洞窟という意味です。へえ。洞窟って意味なんや。うん、でこれすごいですよ。261年のテストプレイヤー。すごくない？すごいな。261名もね、テストプレイしてんの？テストプレイして、最後に何ヶ月もわたって細かい作業を行い、最後に仕上げをしてくれた方々にデザイナーから感謝を申し上げますっていうふうに、やっぱ海外もね、海外はやっぱりその、規模が違う。うん。で、それを裏付けるかのように、すごく緻密なバランスでこのゲームできてるんですよ。はぁ。まあ、例えばね、まあ、このゲームって、うん、まあ、さっき言いました、部屋を作るって言いましたよね。うん。で、その部屋によって自分に、この特殊能力みたいなのがつくんですよ。うん。はい。特定のものから得る食料を多くしたりとか、うん、例えば、まあ、羊とかね。羊とかって、砂漠と1ご飯、1飯しか出ないんですが、うん、それが2飯出る、あ、2飯っていうか、出力が1上がったりとかっていう、うん、そういう能力であったりとか、最後の得点計算時に、これをいっぱい持ってたら、得点加算されるよとか、そういう細かいタイプとかいっぱいあるんですよ。あ、そうなんよ。で、この辺の、そのバランス感覚っていうのが非常に緻密で、やってて、うんうん。で、そのタイルの量が膨大なんですよ。すごい種類の数のタイルが並ぶんですね。うん、まあ、あの、型抜きしてくれたから分かると思うけど。すごかった。あれ、全部あの、まあ、リビングっていうカードが、あの、あ、部屋はいっぱいあるんやけど、うん、それ以外は全部1枚ずつ効果が違うんよ。あ、そうなん。そう。でもそうやった、そうやった、そうやった。あの、型抜きしてて。そうそう。全部バラバラやね。うん、で、それを、まあ、各プレイヤーは、まあ、4部屋、5部屋ぐらい。うん、立てることによって、まあ、自分のコンボであったりとかも組み合わせていくねんな、うん。で、それのバランスっていうのが、今見たら261人やったっけ？テストプレイヤー。納得やなと思って。それぐらい、うん、その、いろんな人らが何回も何回もプレイしてできた結晶やっていうのが、うん、ぜひ体感してほしいなっていうのが一つやね。でも、ちょっとやってみたいかも。うん。うん、まあ、あのな、確かに、一番最初、とっつきにくい一つの理由として、うん、部屋の種類が多すぎて、まず把握ができひんのよ。うん、全部表に出てんねんな、うん。ランダムで引いてきてっていうのじゃなくて、うん、最初から全部表に出てんねん。うん、逆を言えば、これ何種類あったっけな。あ、部屋タイル。47枚。リビング以外。47種類の特殊能力を覚えてないと、まず、ガチではできないから。そうやな。いや、別に、それ覚えずにやってもいいんやで。うん、覚えずにやってもいいんやけど、うん、やっぱほんまにおもろいところは、やっぱりその47枚が頭に入ってからなんやね、うん。このゲームのほんまのおもろいところって。うん、俺最初あんまりこのゲーム好きじゃなかったんよ。うん、なんでかって言ったら、それがあるから。うん、スタート地点に立てへんゲームはダメやって思ってて、俺。ただ、スタート地点にその立った時に、これおもろって思い出したんよ。うん、だから、そういう意味ではすごく敷居の高いゲームやなっていうので、そこで損してるって言い方はあれかもしれんけど、でもほんまの面白さを知った時に、その261人のそのテストプレイヤーの努力が見えてくるっていうか、それがほんまにおもろいっていう。他は、まあ、もちろんその動物を育てたりとか、その踏むことによって、まあ畑を開墾したりとかっていうもちろんアクションもあるから、
まあそういうその自分のボードがどんどん埋まっていく楽しさみたいなのもあるし、なんでね、これはぜひぜひやっていただきたいなと思う。あともう一つ特殊っていうか、一つのアグリコラと違う点としては、うん、冒険っていうシステムが入ってて、うん、これが結構メインで使われたりしてます。で、冒険って何かっていうと、その冒険できるマスがあるんですよ、うん、で冒険するとなんかその冒険者レベルみたいなのがあって、それによっていろんなものを冒険したことによってこう得るんですよ、選べるんですよ、うん、例えば4冒険って書いてあるところにピュッて行ったら、うん、冒険カードみたいなのがあるんで、うん、そこにはレベル4とか5やったら何々か豚とかが取れるよとか野菜が取れるよとか、うん、どんどんレベルが上がると部屋を作れるようになるよとか、畑で種まけるよとか、どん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 その能力が強力になっていくね、うん、レベルを上げてその冒険に行くことで資源を得るのか、リソースを得たりとかね、うん、もしくは冒険に行かずにもうそのまま普通にワーカープレイスメントして育てるのかっていう、そういう戦略性もすごい高いよ。そこがね、そこもすごくバランスが良くって、どの戦法で行っても、うん、まあまあ強いっていう感じやね。なんかあんまりランダム要素はないんやけど、まあでもやっぱりこの緻密に計算されたこのタイルをどんどん配置しつつ、いろいろ計画しつつっていうのは、ぜひぜひコアゲーマーの人にはやってほしいゲームかなっていう仕上がりになっておりますよ、うん、はい。まあ、リサちゃんはどうかな、できるかな、わかんない。いや、やる気があったらできるよ、うん、やる気があったらっていうか、まあね、インスト2時間かかるからね。うん、インストには1時間かかりますから。そうか、インスト1時間かかる。1時間か、1時間。この前村の人生をやったけど、うん、かなり疲れた。じゃあ、なりさじゃん、結構集中力切れちゃうよね。いや、切れないよ。切れないの？うん、切れないよ。なんなん、途中飽きんの？いや、飽きないよ。え、なんで、どうなんの？疲れる？あの、最後に疲れる。ああ。あの、集中するから。ああ、そうか。逆に。うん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 。そうそうそう。逆にの使い方、とりあえず、なんか逆にって使ってたら、なんかそれっぽく聞こえると思ってるやろ、君。なになに？逆にってどういうこと？何の逆なん、それ。とりあえず使ったの。ああ、なるほど。逆にね。逆に使ったった。そう。意味ないけど逆に使った。逆に使ってみた。っていう、まあ、うん、カペルナね。あのヘビーゲーマーの方にはもちろんもうやってると思うんで、うん、あれなんですけども、どうしようかなって迷っている人は、うん、それなりの覚悟はいりますが、はい、もうその前の扉を開くとおもろいっていうか、うん、ほんまの面白さっていうのが見えてくるゲームやと思ってます、僕は。はい、はい、僕は実はあれより好きですね、あのアグリコラより好きですね。そうか、こんなこと言われると怒られるかもしれない。あの、まあ、似てるようで全然違うんですよ。アグリコラも言った、さっき言った通り、うん、アーバープレスメントって言ったじゃないですか。うん、ただ、アグリコラっていうのは、うん、着地点が大体一緒なんですよ、うん。どういうことかっていうと、うん、あの、得点計算時に、まあ、何匹が何番あったら何点とかっていう得点計算方法やねんな。うん、で、それって、言ったら完成形が見えとるわけよ。うん、牛がマックスこんだけおって、畑がこんだけ広がってて、うん、人間がこれだけいてみたいなのが大体完成形が決まってて、そこにどう着地するかっていうゲームやねんな、うん、ただそのカベルナっていうのは、うん、青天井やね、集めれば集めただけ点数になるから。へえ、そうなんや。特化型のその、うん、自分の庭を作れんねんな。例えば、野菜と小麦をブワーって作りまくる戦法もあれば、うん、牛をブワーってする育てまくってもいいし、うん、部屋を得点を生む部屋をわーっと並べてもいいし、なんかこうビアホールっていうのがあるんやけど、うん、麦を全部得点に変えてっていうのとか、うん、いろんな戦法があって、あのルビーをガーッと集めたりとかっていうのもあるから、うん、得点を生み出すあのまあ、いろんなその勝利点の稼ぎ方があるよね、うん、でそれをひたすら伸ばしていくように、うん、自分の庭を改築していくっていう楽しさあるから、そういう意味でもカベルナ好きなんよね俺。自分の好きなことができる。そうやね、うんうん、あのどこに着地してもいいんやけど、うん、そのいかにこう飛行したかみたいな、飛行したかっていうか、うん、そうやね、着地点は決まってない感じかな、こっちは。カベルナはまだ
まあそれでもまあだいぶこの研究されてこういう型があるこういう型があるっていうのはだいぶあのネットでは出回ってはいるんやけど、うん、まあそれを探す楽しさっていうのはあるかな個人的に。これだけ熱弁してリサちゃんはやってくれるかどうかわかんないですけど。やるや。ほんまに言うてんの。やるや。相当激しいで。やるや。やるか。でもこんだけ言ったらね、これ半分インストみたいなもんやから、ね。そうやな。ぜひぜひ。やってみたいね。またやりましょうじゃ、うん。やろうやろう。まあ、タコ君もね、実はあんま好きじゃないんですよ。これ。これ、うん、あ、そうなんや。でもきっとそれは、うん、彼がやっぱりその、同じ、俺と一緒で、うん、スタート地点に立ててるないからやと思うよ。ああ。あの最初の頃のな、やっぱりそのスタート地点に立ってバーっていろいろ自分が思うように動けた時に初めてこのゲームの面白さが分かると思うんで、うん、ぜひぜひコツをマスターして、うん、はい、プレイしていただければなと思います。はい、万博万博エンディング。今どれぐらい撮ってるんですかね。これどのぐらい撮ってる分かんないです、うん、何時ですか。分からない。あ、23時やん。もう結構撮ってるね。はい、うん、なんでもう僕明後日はもう東京なんで。いいね東京。まあ幕張メッセで俺ニコニコ超会議初めてやね。あ、そうなんや。初めて。いや、そうなんや。君も初めてやろ。私も初めて。ないやろ。ないよ。だから、ね、超会議、超会議ってなんかあるらしいですよ。聞いた話によると、うん、中学生とかいっぱいおるらしいです。ゲームマーケットって全然だから、うん、中学生とか逆にあんまおらへんねん、うん、まあ言うたらね、俺と同い年であったりとか、うん、それよりちょっと下か、うん、もっと上の人かやけど、うん、そういう人ら相手にボードゲームをあんまりレクチャーしたことがないから、うん、そこがちょっとなんか どんな感じなのかなっていう。あー、でもいい経験になるんじゃないの、うん、今で言う今の若い子らは何を考えてるんだろうね。分からへん。まだ最近の子分からへんもん。知ったかやが研究家すんねんで、しかもそこで。マジか。だって、ウラナ。そうやな。知った子ウラナ。うん。大丈夫かな。ちょっとそれは不安なんですけどね。あ、楽しんでくれるんじゃない。でも、あれはいいゲームやと思うで、ほんまに。あ、うん、ありがとうございます、うん、でもやっぱこの関西と関東でもまたちょっとちゃうやんか。違うな、やっぱり違う、違う、うん、だからそこでどれだけその関西のノリであったりとか、うん、全員が肯定してくれる楽しさっていうのをどうやったら知ってもらえるかなっていうのを、ね、うん、ちょっと帰ってきてからどんな感じだったかっていうのを、うん、また報告してください。もしかしたらお通夜かもしれないですけど。お通夜それはないんじゃ。全然受けへんかった。マジで全然売れへんかった。いや大丈夫やって。大丈夫かな、うん、大丈夫大丈夫。はい、まあ若いツバメを、うん、若いツバメと一緒に気持ち悪い。こっちから何出てんねんそれ。ね、というわけで、はいはい、今回はこんな感じでよろしいでしょう。まあ、はい、次は多分現場で撮ったりとか、うん、タイミングが合えばですけど。そうですね、撮れればと思うんで。はい、リズちゃんもじゃあ今度カベルナやりましょう。じゃあやろう。いつやんの。うん、1ヶ月後ぐらい。結構先ね。結構先ね。びっくりしたわ。でもちゃんとやるよ。はい、うん、もしかしたらゴールデンウィーク中に乗り込んでやるかもしれません。あ、全然いいよ。口いけるんかな。いやでも忙しいやろ。忙しい、うん、こう見えて、うん、そうだよ。だから私はいつでもいるからね。はい、わかりました、うん、というわけで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。え、最後告知とかありますか。ないないね。君の心地ないね。ちょっといつもの癖で聞いておったけど、よくよく考えたらあるわけないな。ないよ私。びっくりしたわ。俺なんか心地あるんかな。なんかないの。え、でもこれの放送が多分ゴールデンウィーク明けか途中やから、うん、え、それが前、そう途中やからな、うん、まあ、ゲームマーケットの前なのか後なのかわかんないですけど、うん、まあ知ったかが研究家ですよ、何のあれ、うん、そうだ。ぜひぜひアマゾンで予約しとこう。ありがとう、うん、ありがとうございます、うん、今まで持ってる方も持ってない方も、うん、あのご満足いただけるよう新要素も運搬に踏まえつつ元々の良さも残してますんで、はい、はい、めちゃめちゃ可愛いんで、どこで出しても、うん、あんな合コンで出してごらんなさいよ。行くか私。ブブって言ったらいや、てめえに言ってるんじゃねえ。おめえに言ってんじゃねえ。ね、あとドライブとか。
ドライブいいね。そうそうそう、助手席で、うん、まあ、適当にじゃあ番号言ってって言ってもらって、うん、適当に映画作ってそれを永遠とやり続けるっていう、うん、いいね、いいでしょう、うん、なんで勝敗決めずにね、それ究極のフリースタイルモードって俺呼んでるんやけど、うん、はい、肯定するのが一番いいね、そうやっぱり、うん、やっぱ肯定されると人間って気持ちいいらしいから、気持ちいい、科学的にもそれは証明されてますから、うん、それを本能でやっちゃう俺天才だな。まあね、はい、これの他にもどんどん頑張って作っていきたいですよ、はい、はい、頑張ってください、はい、まあぜひぜひ買っていただければ幸いでございます、はい、はい、ここまで、はい、はい、君はなんかアクションが多いけど面白いんやけどそれを伝える術がないんだよな、そうだな、うん、私体がよく動くからね。そうね。うん、そうね。そうだよ、うん。次はもしかしたらムービーになるか、ムービーっていうか動画になるかもしれません。そういう意味では。はい。というわけで、はい、お相手は豚小屋酢豚とピサでした。See you next time. Bye.